皆さんこんばんは。こんばんは。第6回プロデューサーレターライブをご覧いただきありがとうございます。いやいきなりの窓ワーマーからのスタートでしたね。すごいね、FF6 ですよね、あれ。そうですよね。懐かしいよね。やっぱ実際実機で動くとかっこいいですね。というわけで、今日もですね、おなじみの代表取締役社長の和田さんになんと今回初っ端から来ていただいてますが、今日はなんか吉田さんがちょっと見当たらないんですけども。あいつなんでいないの？ちょっと分かんないですよね。まあいいじゃない、初めて。いいですか。じゃあまあそんな感じで今日も盛りだくさんで始めていきたいと思います。はい。といったそばからあれなんですけど、なんかこう話題がないんですけど、最近どうですか？普通振らないと思った。皆様方、私、社長を退任することになりました。長い間お世話になりました。まあ実際にちゃんとした話をしますと、経営者として勝負に負けたわけですから、ここはきれいに引くべきだと思いました。それから環境変化が非常に厳しいので、改革を徹底するためにやはり交代した方が望ましいという判断をいたしました。俺の屍を越えていけ的な感じでやってきました。ただまあ変えるための、人事なんですけれども、 FF14 に関しては依然としてスクエアエニックスの中核の事業として中核のタイトルとして位置づけておりますから、何ら支援変わりません。開発するスタッフ、運営するスタッフ、真剣に取り組んでおりますので、皆様方もどうか引き続き応援のほどよろしくお願いいたします。まあ言ってみればね、社長っていうクラスチェンジですから、あんまり村内さんも気にせずにやってください。突っ込みづらいところですけれども、突っ込んだら殺そうかと思っていいお話いただいたところで、なんで今日こんな時に吉田さんがいないかっていう話ですね。そうだよね、そうだよね。まあしょうがないですね。いないものはしょうがないですね。まあなんかあるんでしょきっと。そうですね。まあそんないいお話をいただいた後にあれなんですけども、まあその和田さんっていうかハウジングおじさんっていうかに来ていただいたのにこのまま帰っていただくと、まあ、やっぱ見ていただいている皆さん的にもどうしたのっていう話になると思うんですけど、今日なんかないですか？それがね、あるんだわこれ。ですか？やっぱりね、いろいろ私開発のフロアに草を放っておりまして、持ってきましたよこれが。今日はで僕も社長からクラスチェンジしてクラフターかなんかでハウジングにお役立ていただけようかなと考えているぐらいですね。皆さんに豪華絢爛なものをお見せしたいかなと思っております。はい。これはこれね、実機ですね。ついにすごいよね。そう言いつつさ、実機実は初めてなんだけど実は和田さんを見るの初めてなんですね。そうなんですよ。すごいね。でかいね、それに。いや、でかいですね。海が見えたんで多分リムスさんのハウジングエリアだってると思うんですけど、広いですね。これだけでなんか1エリア分ぐらいあるから。いやそれは高いですわなっていう話になりますよね。高いんだやっぱり。っていう噂ですよ。そうだね。こんな家ないわな、しかし。ないですね。テンション上がるな。本当ですね。さあ、ではそろそろ、本番を始めましょうか。はい。皆さんこんばんは。第6回プロデューサーレターをご覧いただきありがとうございます。ありがとうございます。2回目の、私的には2回目のご挨拶なんです。そうですね、確かに。はい。さて、では種明かしから
いきますか。ですね、実はですね、今日和田が出る予定だったんですけど、ちょっとですね、どうしても都合がつかないと。名前を言ってはいけないあの人とちょっといろいろあってですね、今日予定が詰まっていて、なので、ちょっとビデオでの出演に、切り替えさせてもらいました。ハウジングおじさんをね期待する声も大きかったので、まあちょっと出てくださいよという話をしてですね、どうですかね、生放送だと思っていただけたかどうか。はい。でいよいよ本番始まりましたんで、ここからです。はい、ここからです。改めましてよろしくお願いします。よろしくお願いします。今回も大丈夫ちゃんと言います。プロデューサー兼ディレクターの吉田さんに来ていただいております。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。そんなわけで、はい、今日もなかなか盛りだくさんで進行していくんですが、はい、いろいろあります。まずは、先ほどのハウジングもそうですが、トヨタテストの実機なんかを見ながらリアルタイムにどんどん質問に答えていきたいと思いますので、そうですね、はい、何かありましたらツイッターで、14ライブ XIV ライブハッシュタグをつけて質問を投げてください。よろしくお願いいたします。それからですね、だいぶ後半になると思いますけれども、前に予告していた日本限定になっちゃいますけど、ニコニコ超会議出るよってついに言っちゃいましたので、その詳細も後ほどご紹介できたらなと思います。そしてなんといっても、明日からそうですね、フェーズ2がいよいよ始まります。はい、いよいよ始まります。当選のメールもですね、グローバルに5、6万ですか、ドーンとまた増やさせていただきましたので、アルファに参加できなかった方々もいよいよ、入ってこられますので、ぜひ楽しんでいただきたいなと。なので今日はですね、実機って言いながら明日からもうフェーズ2始まるので、あんまりフェーズ2をお見せしてもね、確かにかなと思ったので、割と新実機の新しい要素をバリバリ出していこうかなと思っておりますので、最後まで、お付き合いをよろしくお願いします。それではですね、最後せっかく、ハウジングおじさんがハウジングおじさん、ハウジングのエリア持ってきてくれたのも途中ですし、上がりました。実機そこから行きませんか。そうですね、まあさっきのはね録画なんですけど、実機も用意してあるので、じゃあハウジングゾーンの実機いきますが、じゃあワイプを夕日です。そうですね、綺麗ですね。ここはエリアご紹介していただいてよろしいですか。以前アートでご紹介させていただきましたけど、リムサロミンサの、海ゾーンですね、海リージョンのハウジングですね、いよいよ実機まで来ましたので、まあこんな感じですね。白波が立つ感じのサンセットアリーのこういういいですね、高低差のある家がいっぱい建って見えますけども、あれがってことなんですか。そうですね、これが一軒一軒、プレイヤーの皆さんが建てられる家ですね。まあここがこう土地を購入していただくっていうお話をしましたけど、ここを購入していただいてこう家をなるほどで上をそうですね。はい、ではちょっとハウジングのこのエリアを見ながら、質問の方をいきたいと思います。ちなみにいいですね、質問の方いきたいと思います。まず、ハウジングを利用することで、どういったボーナスを得られますかというのが来てます。以前からちょっとずつお話ししてるんですけど、タワーという概念があってですね、そういった、アイテムを家に設置するというフィーチャーがあってですね、それいろんな効果のものがあるので、それを設置すると、例えばですけど、その家の所有者もしくは共同所有者、そのフリーカンパニーのメンバー全員に、例えばですね、2週間 EXP ボーナスとか、ギルの、獲得率アップとか、そんな感じですね。もちろん家がなくても損をするってことではなくて、あって、いろんなことをすると、プレイにボーナスがかかるみたいな、ちょっと美味しいぐらい。そうですね。なるほど。ちなみにこれまだまさに開発中なので、コリジョン甘いところがあるので、潜ったりするのは多少勘弁してください。ご了承ください。では次の質問です。ハウジングについて、最初は S サイズの家と土地を買って、手狭になったら M サイズにアップグレードとかいうことは可能でしょうか。ですね、おそらくパッチでその引っ越しっていう処理を、入れさせていただくと思うので、あとは付加状況を見て2軒目とかが持てるようになれば、その必要もなくなってくるのかなと。なるほどなるほど。なので引っ越しっていう概念は、仕様には盛り込んでますんで、ちゃんと対応していこうと思ってます。ありがとうございます。
では次です、ハウジングの、土地の権利書。なんでもないですなんでもないですちょっと梅くのドキドキするんで、もうどうぞ質問どうぞ。ハウジングの土地の権利書は、はい、バザーなどで売買することはできますか？可能ですね。可能です、はい、トレードも可能ですので、例えばですけど、はい、まあこのねフリーカンパニーのメンバーのね、愛しのあの子にこう俺君に家をプレゼントしたいんだみたいなこともやろうと思えばできる。高額なプレゼントです。そうですね。一緒に住まないか的な、なるほど、はい、プロポーズもしていただけるんじゃなかろうかと。じゃあお金持ちの方はぜひ、そうですね。それを目標に、はい、はい。では続いての質問です。はい、もう一個ハウジング関連で、はい、ハウジングで土地と家は、はい、例えばリムサロミンサに本宅、はい、グリダニアとウルダハに別邸といったような複数所持は可能でしょうかということですが、先ほどちょっと出ましたが、ね、それ今言ったみたいな話ですよね。まさに本宅ありつつの、はい、ね、違う国に別宅がみたいな話ですよね。はい。いずれ負荷がちゃんと分かれば可能になる日が来るのやもしれないですね。当初は自分のうちは1個ってことですか？基本そうです。基本1個。ただまあ気をつけてくださいね。コミュニティって大変ですので、本邸と別宅みたいなことをやってるといずれ痛い目に遭うんじゃないかなと、そうですね、はい、思いますんでお気をつけを。清く正しく。はい。はい。はい。それでは、次の質問です。じゃあエリアは引き続きハウジングにしたままでいいですかね。そうですね。続いて質問いきたいと思います。はい、少しでいいので、はい、すごい振りですね。少しでいいので、少しでいい。派術師や召喚師がスキルを使っている動画を見せてほしいです。それ言い切りました。少しお見せするのすごい難しいくないですか？ですね、ペットクラスは本当に最後に処理をしているので、あとですね、やっぱりまず、まあ、ベータをプレイしてる皆さん、まあ、もちろんQ14 をプレイしてる皆さんってそもそももう14のいろんなクラスとかジョブとかってご存知じゃないですか、ある程度。ただ、ベータテストフェーズ3から本当に PS3 の初めてのお客様っていうのもたくさんいらっしゃるので、3の前のタイミングあたりから、各クラス各ジョブの、動画やそれからアビリティこんなものありますよというのをしっかりさせていただいて、でローンチ直前にようやくっていう形になるんじゃないかなと。なのでちょっと話術とか、召喚に関しては、首を長くお待ちください。はい、結構ね、いやまああんまり言うとねまた見せてくれって言われるんですよね。まあ大丈夫です。すごいです。はい、みんな変わってます。はい。はい。それでは、はい、続きに常にいいですよ、実況出してても。こっち俺映ってる体でやっていたので。はい。はい。じゃあ画面の方は実況ベースでどんどんね。はい。はい、はい、それでは次の質問に行きたいと思います。はい、前回のレターライブで、はい、召喚師はローンチに間に合わせますとのことでしたが、はい、オープンベータで魔術師をプレイすることは可能になりますか？ちょっと似た質問ですね。多分ギリギリ無理だと思います。はい。じゃあ術師ははい、動画とかできっちり出させていただきますんで、すいませんがお待ちください。はい、はい、そこで出せるんだったらあんなに厳しくはないんですよ。なるほど。はい。はい。それでは、次の質問に行きたいと思います。はい。両手剣の実装は予定していますか？たびたび聞く気もしますが、どうでしょうか？バトルチームからもいつかやらねばなるまいという話はさっきもしていて、まあ、やっぱり何かしらクラスジョブ追加のタイミングでになるんじゃないかなと思います。まあそれが侍なのかね、暗黒なのかね、まあ、バトルチームのみぞ知るという感じなんですが、まあ、いずれやりたいともちろん思ってます。はい、ありがとうございます。それでは次の質問に行きたいと思います。はい、大迷宮バハムートや、はい、クリスタルタワーで入手できる武器について、万神武器やレリックと比較するとどのぐらいの強さを想定していますかというところでガサゴソ始まりましたが、どうでしょう？強さの感じが武器？そうですね、武器ですよね。はい。じゃあちょっと
いやもうカメラもらってますね。武器なんですって。鎧武器鎧ですね。なかなかQ14 の晩神ってはい武器ドロップが多かったんですけど、はい頑張って鎧とかもね晩神のってわけじゃないですけど、はいいろんなコンテンツに関しては鎧もちゃんとフルセット作ってたりはしますので、あと武器ですよね。本番の武器ですよね。なんかいろいろ付箋が貼ってあるんですよね。何か注意事項があるんですかね。さっき波術っていうお話ではいはいはいお見せできなくてごめんなさいなので、波術の武器結局ですね。アート担当者の名前出すのかわいそうな気がするので。なるおこれ大丈夫ですかね。おお、なるほど。はい。はいでやっぱり一番強いのは、はい大迷宮バハムートでドロップするアイテムで、晩神系の武器に関してはやっぱり今回アイテムについても、はいコンテンツについてもものすごくヒエラルキーきっちり作ってあるので、まあレベル50になってこうシナリオを、クリアしてで晩神のいい武器取ったらさらに、クリスタルタワーに挑んで、クリスタルタワーのアイテムで身を固めたらバハムートに挑戦するみたいな形で、まあ、今言った順番で当然強さって変わっていくので、はいかなりそういうふうに段階切られてますね。はいそれでそっか。じゃあその晩神武器とレリクと比べるとそういう序列になっているんだということなんです。そうですね。だから晩神がてっぺんではないですね。なるほど。はいはい。ありがとうございます。はいそれでは次の質問に行きたいと思います。はい旧 FF14 の、はいカストロムノブムや、シュポネの霊屈など、滑舌いいですね。大丈夫です。練習してます。なるほど。はいフィールドと地続きになっていてパーティーを編成していなくても入ることができるダンジョンは、一切廃止となるのでしょうか。ですね、はいダンジョンと、定義上呼んでるものに関しては、はい基本インスタンスなるほどです。はいもちろんそのアライアンスっていう単位で入れるインスタンスもあるのでえ必ずしも例えば4とか8とかっていうわけでは、ないですけど、はいあと全てその Q14 にあったようなそのものが全てダンジョンになってるかっていうとそれもちょっと違っていて、砦のいくつかは、ダンジョンではなく大規模なフェイトがはい発生する、なるほどオープンフィールドとして用意されてたりもするので、はいそのあたりも、これからそのフィールドウォークスルーとかをご紹介して、パート2パート3とご紹介していく中で、ここはダンジョンじゃなくてオープンなんだねとか、なるほど。まあ、あと今日のライブでも後半ちょっといろいろまたねベタ2より先の部分をお見せしようと思うので、へーっていうところを見てもらえればいいなと。お楽しみにしてくださいはいはい、それではこの辺で、はいですね、一旦ハウジングのエリアを離れましょうか。なるほど。ハウジングおじさんの出番は終了だということでそろそろいいですかいいか。なるほど。はい、まあ今日ね本当出演がね生ではちょっと難しかったんですけど、また普通に名もなきハウジングおじさんとして出ていただくいないからいいですけど突っ込みづらいです。そうですね。あと新しくね交代される、新社長もねはい、ゲームすごい好きな方なので、そうですよね。はい、何おじさんですかね。ヘッドショットするのが好きな方なので、また機会があればね、ぜひ14の中でもご紹介できればなと思ってますので、お楽しみに。はい、お楽しみに。はい、そんなことでどっか今度違うエリアを見せてほしいななんてことなんですね。なるほど。じゃあ質問を受けつつ僕マップを移動しますね。お願いします。では次の質問に行きます。新生14では、はい、国営の森とザナラーンの間あたりに位置する、パガル山など旧14ではたどり着くことができず名称のみ登場していたエリアの保管は行われるのでしょうかというものですが、行けるところもあれば行けないところもありますね。はいただ今回、できる限りの保管をしていこうは合言葉にしているので、はい、2.0 スタートの時点でいけなくても、パッチでゾーンが広がったり、エクスパンションのタイミングでガバッと開けたりっていうところはあるんじゃなかろうかなと。なるほど、はいそれはある程度ご期待いただいていいということで
です。いいと思います。はい。ありがとうございます。ちょっと待ってくださいね。はい。キーボードが使いキーボードづらいの場合がで、どうしようかな。ここ実機初公開なので、初公開なので、ちょっと待ってくださいね。時間をですね。そうですね。多分皆さんね、今後ろに反射してるのがすんごい気になってると思いますが、大丈夫です。ほぼ吉田さんの背中ですね。大丈夫ですよね。はい、大丈夫です。さあさあ、何時にしようかな。よいしょ。まあ残念ながらお見せはできませんが、この開発の画面って面白いですよね。そうですね。そうなんですよ。MMO なんですけど、すごいデバッグコマンド充実してるので、いろいろ。さあ、もういいかなと思います。はい、じゃん。はい。これは皆さん分かりるでしょうね。ようやく初公開ですかね。そうですね。街の中へやってきました。はい。はい、では、街の中をあちこちブラブラしながら。でですね、はい、これもうベータテストフェーズ3のビルドというか、そのブランチと言ってるその開発ラインに今突入していて、もうめちゃくちゃな今作業量になっていて、あと、皆さんに、ベータテスターの方にはお知らせしている通り、ユーザーインターフェースに関してはものすごい大改修、本館からの、最終調整を今やってるので、ユーザーインターフェースが今、デバッグ前なんで非常に不安定な状態なので、今日はちょっとオフってなので NPC の名前とか出ないですけど、なんとなくこんな風に NPC 配置されてるんだとかは、感じてもらえるんじゃないかなと。はい、はい、じゃあその点はご了承ください。はい、それでは、リムさんを楽しみながら、はい、続いての質問に行きたいと思います。はい、新生14での天候について、はい、どういったものが用意されているか、また天候がゲーム内に影響を与えるの与えないのとか、その辺の詳細も知りたいですということです。天候は、はい、今これ快晴ですね。はい。あとは晴れ、曇り、はい、雨、あと特定地域ごとに天候を用意してあるので、今、例えばでも砂漠、荒野ウルダハゾーンのさらに奥の砂漠地帯に行くと当然雨は降らないので、その空いてるメモリを使って例えば砂嵐みたいな、特殊天候って僕ら呼んでるんですけど、そのゾーンのみにそう、あとさっき、冒頭の窓アーマーで雪原の地域があったと思うんですけど、あれも、単なる雪、さっきの確か単なる雪だったはずで、吹雪とかも用意されてますね。かなり、バリエーションが多いんじゃないかなと思います。で、あと効果は、多分一番影響するのは釣りです。釣り、データで遊ぼうっていうのが、前回のプロデュースされたライブでもちょっとその釣りのコンセプトっていうところでお話ししましたけど、釣りはとにかく釣り竿を選んで餌を選んで、垂らすっていうところなので、今の天気でだいたい水温ってこういう感じだからとか、そんな風に、釣りが一番影響大きいですね。それ以外は基本あんまないと思ってもらっていいかなと思います。ありがとうございます。それでは次の質問です。新生14における、ジョブとクラスの違いについて教えてください。はい。ジョブとクラスですね。旧14よりも、かなりジョブがそのアッパー、そのクラスよりも上位っていうイメージになったと思います。今回のそのパラメータ設計だったりバランス調整っていう観点で言えば。で、あとはですね、クラスはやっぱりそのいろんなクラスのスキルがつけられるっていうところがポイントなので、ソロでいろいろクエストやったりするときはクラスの方が充実なんじゃないかなっていうのと、あとレベリングのダンジョンはほとんどがだいたい今ベータでもプレイしていただいてますけど4人でクリアしていけるような形で作ってるので、そういった時はレベリング中はクラスの方が上なんじゃないですかね。クラスの機会の方が多分多いと思います。で、極まってきて、エンドのコンテンツへ行き始めたら、ジョブでガッチガチに固まってくるかなというふうに考えておいてもらえればいいと思います。ありがとうございます。それでは、ツイッターからですね、まず簡単な方からいきましょう。もうちょっと上の空とか見せてください。もうちょっと上の視点が多分もうちょっと上目でお願いしますっていうことです。
こういう上も見せてください。そうです。こういうことです。そういうことです。今いい球なんですけど、いい感じですね。この素晴らしいタワー。はい、こんな感じですというところですね。もう一個ツイッターから、拾いました。はいヨシピーがリムサで注目してほしい、見どころとかありますか？見どころ、リムサは割と、今実はちょっとちらっとこう見てもらいましたけど、オープンテラスとか結構あるんですね。はい。なのでそこのここもそうなんですけど、ちょっといさかい起きてそうな感じですよね。生活感というところは、開放感があるエリアなので全部空いてるってこともあって、そういうところは他の国よりもすごい感じられるんじゃないかなと。でそれぞれの島に対してタワーが立ってるっていう考え方なので、中の作りは、結構凝ってますし、そういう意味だとその辺は他の国にはない感じなんじゃないですかね。ここエーテライトドーンと開けて見えてます。いいですね。遠くまで見渡せるから。そうですね。もうここが攻め盛りが大変でですね苦労されてるんですね。苦労してますね。中ははい。で移動が長かった部分に関してバッサリ切ったりとか、あとまだ、今もう一個最新だと入ってますけど、エーテライト都市内転送ももうバリッと設置されてますので、移動も楽々かなと。あと前回の、ライブでこういう回収やってますって言ったところですね。アートを書き加えてみたいな、ここあれですね、グラカン本。なるほど。はい、それでは質問の方もう一個いきたいと思います。もう一個ツイッターからです。申請正式サービススタート時点では、インスタンスダンジョンはどの程度の数を予定されてますか？それでかいのも含めてですよね。ですね10いくつだっけ、16、7、8ぐらい。なるほど、そのぐらいありますよ、いっぱい。すごい大変。何がですか？レベルデザインチームとバトルチームと PG チームがすごい大変。あと QA チームですよね。バランスチェックがあるんですごい大変です。ダンジョンって言っても、ついこの前最終確認、今日じゃなくてまたいずれの機会でお見せしようと思いますけど、空が見えてるのをダンジョンっていう場所もある、森の中のジャングルに覆われてるすごい深いところがあそこですっごい出来がいいんでお見せしたいんですけど、今日もうちょっと引っ張って次の機会とかにお見せできればなと。すごく綺麗美しい、自然が溢れてて美しいみたいなダンジョンっていうのも今回あるので、そこはまたそこに住んでる連中の生活感が感じられるようなダンジョンになってたり、ちょっと面白いこといろいろやってますので、お楽しみに。ありがとうございます。それでは次の質問ですが、質問というかリクエストですね。リムさんのエーテライト見せてください。仮装ですよね。そうですね。じゃあ仮装にジャンプしようかな。しながら、じゃあちょっと切ってショートカットしちゃうので、画面の方を一回、ありがとうございます。いいですよ。次の質問いっときましょうか。なるほど。さっきの天候についてですが、例えば、天気予報など事前に天気を知れるような仕組みはあるのでしょうか？なるほど。釣り人なればって感じですかね。なるほど、確かにそれは確かにですね。それちょっと伝えておきます。伝えておきますということです。面白いですね、それ。採用を今決めると、多分担当がざわっとするっていう。向こうがきっとざわっとするんでしょうね。はい、来ました。はい、じゃあ画面お願いします。はい、エーテライトです。こんな感じです。はい、こんな感じですよ。6分岐広場って呼ばれてた。そうですね。もうあれですね。ライティング調整用の球体がこう置いてあったりとか。すごいですね。これレアですね。レアですね。開発環境ならではの環境マップですね。マーケットがありの。
パレーションがね綺麗なんですよね。リンプさんね、バーッと白くとこういう飛ぶそうですね感じですよね。はい、それでは、次の質問に行きたいと思います、はい。前回の放送で、申請のマテリアシステムが大幅に変更になるとのことでしたが、はい。具体的にどのようになるか教えてくださいというものです。ですね、トピックスでもちろんはいちゃんと全部お知らせ、まあ非常に特に原稿を最後までプレイされてた方は気になるところだと思うんですけど、そうですね。大きく変わったポイントだけちょっと今日、はいはいお話しすると、まず、アイテムにソケットっていう概念が、入ってきて、最初から、アイテムにこう穴が1個、穴のマークがついてるやつはマテリア1個はまります、で複数のものもあります。2個穴が開いてて、でこれは穴が開いてる数分は普通にマテリアを失敗とかなく入れられます、で禁断のマテリアクラフトは、その穴の数以上にマテリアを押し込もうとすると禁断にはなるんですけど、失敗して破損した時になくなるのは、マテリアだけで、ベースのアイテムは消滅しなくなります。これで2点大きな違いですよね。でもう1個大きいといえば、例えばですけど、その特定の効果を持っているマテリアは、特定のアイテム部位にしか付けられないっていうのを撤廃して、どの部位にでも、付けられる。ただし、コスト管理をそのパラメーターの上限、そのアイテムに付けられる、例えばストレングスは最大5までとか、アイテムレベルによってそこは変わるので、どのアイテムをベースの強さを身につけてどうパラメータを補っていくかっていうところがより複雑というか面白いというか、そこのを事前に計算して考えて、こう全体バランスとしてきっちりどうコーディネートしていくかみたいなところで、よりそのクラフターの方とかが、いやいや俺もう本当マテリアの専門家なんで、お望みの言ってくれたらこんなのでどうっていうのが、ロールプレイできるように、できるだけ入り口は簡単にする代わりに奥が深くなるようにデザインはしたので、あとはそれこそ全部バトルシステムが変わったので、全てのマテリア効果は見直しがかかったので、とは言ってもものすごい多分そのコストをかけていただいて禁断ガガガとかされてた方がいるので、ちょっとそこの救済はちゃんとさせていただこうかなと、1回のみというかそのアイテムに限りなんですけど、ちょっとかなり開発側でコストをかけさせていただいて、それがその申請でできるだけ望んだ値とかの装備にできるように、措置は考えてますので、そこは本当複雑なので、ある種ちょっと、なのでそこだけはじゃないですね。全体に関して、きっちりトピックスを打たせていただきますので、もうこの滝のようなツイートがドキドキするんですけど、ちゃんと不利にならないように、しますので、そこは安心して新しいそのマテリアシステムにちょっと期待しておいていただけたらなと思います。詳しくは、後日、トピックスでしっかりご紹介しますのでお待ちください。それでは、次の質問です。バディシステムのチョコボは、タンクやキャスターなどのタイプがあるとのことですが、こちら、申請14ローン知事のタイミングで選択できるようになるのでしょうか。ですねちょっと待ってくださいね。バディのクラス、ロール、タンクやキャスターですからロールですね。ちょっと以前そのレベルがあってみたいなお話をしましたけど、最終仕様ではですね、アーマリーシステムなのでプレイヤーがこうちょくちょくこうクラスを変えたりするときに、レベルってやっぱり常に一定じゃないので、プレイヤーのレベルが。でチョコボがこうくっついてきてくれないと、まともにこうチョコボの方が強くなりすぎてしまったり弱くなりすぎてしまったりっていうのがあるので、ご主人様のレベルに、レベルシンクするっていうシステムにしました。でじゃあ成長要素がないのかというと、そんなことは実はなくてですね、特定でこう進めていくとポイントがもらえるんですね、一定
まあ、そういう意味だとレベルはあって、でレベルが上がるとポイントがもらえて、でそのポイントでスキルを取ってもらいます。スキル、はい、ウェポンスキルだったり、ほうほう、それがアタッカーのスキルを取ればアタッカーとして当然一段特殊なスキルを使うようになりますし、はい、要はスキルツリーシステムに近いですね。なるほど。だからヒーラータイプを強化したいんだったら、はい、ヒーラータイプのポイントを支払って、はい、ヒーラータイプの、まあ、もちろんまんべんなくやって、全部てっぺんまでいらないかまんべんなく取ろうとかっていうのももちろん可能ですね。であとロールは好きなようにスイッチいつでもできるっていう考え方をしてて、例えばですけどご主人である自分が選手をやってるので、バディのチョコボを君今白になってみたいな回復やって、でそのロールはいつでもスイッチできるようになってて、で命令を出してこう回復させたりっていう感じになります。はい、ありがとうございます。なので本当アーマリーシステムにすごくフィットする仕様に最終的に落としてくれたなと思ってます。はい、でもう一点、はい、今までいろんなチョコモの装備をポロリポロリしてきたんですけど、はい、なので、あくまでおしゃれにすることにしました。最終的にそのパラメーターがやっぱりくっついてると、例えば回復やってほしいとどうしても白一択になっちゃったりするので、もうチョコボに関してはとにかく可愛がってもらえるように、着せるものに関してはパラメータつけずにとにかく何でも本当どんどん着せて楽しんでもらおうかな。でだから何でも着せられるからチョコボの装備取りに行こうかなっていう形にさせてもらうことにしましたので、もう皆さんね、お持ちのマイチョコボに関してはどんな服を着せようかななんて考えながらやっていただけるといいかなと、はい、やってます。はい、それではもう1個ですね、バディシステムのチョコボ関連ですが、はい、バディシステムのチョコボと一緒にインスタンスダンジョンに行くことは可能でしょうか。2.0 スタート時点では、塞ぎました。はい、できるだけやっぱり、コンテンツファインダーでプレイヤー同士遊んでほしいというのが第一で、でもちろん将来的にわたってずっとそうかっていうと、もちろん、開放できるタイミングが来たら、はい、直接侵入、そのファインダーを使っての、ダンジョンへのアタックではなくて直接入り口まで行って侵入みたいな時に関しては、バディありでいいかなっていう話もしてたりはするので、ずっとそうではないと思ってください。はい、段階を踏んで、開けていこうかなと思ってます。はい、ありがとうございます。ちょっと画面いいですか。宣伝が出しちゃダメだっていうのはあれなんですけど大丈夫です。きっと大丈夫です。まあ今日は魔術師は出せないですけど、まあギルドがいいかなみたいな。はい、まあそんなちょうどいい質問がツイッターにあったんですけど、はい。ハジュチュシギルドはどうなりましたか。わざと言ったでしょ。そう書いてあるままなんです。はい、なるほど。ハジュチュシギルドはどうなりましたか。ギルドはこうなりましたね。はい。はい、多分あれですね、Q14 でリムさんに存在していたので、そうですね、どうだったのかなと気になったんでしょうが、こんなですね。地下もあったりするんですけど、宣伝も大きくうなずいてくれたの。今日は優しいですね。昨日僕正座させられたんです。テスト放送をご覧の方はね、ご覧の方だけが知っている。昨日怖かったな。怖かったですね。怖かったな。まあ何かやってそうな雰囲気ですけど、ここまでにして、はい、このぐらいに。このぐらいにしておきましょう。ニコニコし始めたんでこのぐらいにしておいたんで。なるほど。はい。わかりました。はい。というわけで駆け足でいくつか質問をやってきましたが、はい。前半一旦このぐらいにしておこうと。そうそう。はい。思います。恒例の5分休憩のお時間を取らせていただいて、はい、引き続き後半を見せるものを。曇りました。さっき言ってた。本当だ。お天気変わりました。後半もまたいっぱいやるんですが、その前に一旦休憩タイム、休める時間があるのかどうなのか毎回謎な休憩タイムに入らせていきますが、今回は、はい、僕からのオーダーというかね、はい、まあハウジングおじさんある意味一区切りということで、はい、これまでの歴史を振り返る的な、はいはい、映像にしてみましたので、もしかしたら新素材が入ってたり入ってなかったりするかもしれませんので、ぜひ休憩してください皆さん。そうですね、はい、休憩です。それではまた5分ぐらい後にお会いしましょう。
Shining is the land's light of justice. Ever flows the land's well of purpose. Walk free, walk free, walk free. Believe the lamb's alive, so believe. trust unto tomorrow. In one fleeting moment from the land of life glow. Yet in one fleeting moment for a new gift doth grow. In the same
はい、はい後半戦でございます。はい。どうでしょうね。休憩は皆さん休憩していただけたかどうか。なんか追悼っぽいなっていうそうですね。まあもう区切りねそうですねなだけでね区切りですきっとまたね家のネタをはいきっと持ってね新生ハウジングおじさん。はい、そうですね来てくれるんじゃないかなと思いますんで、はい。まあ、あくまで区切りとそう一区切りという。はい、悪乗りしすぎなんじゃないかというね大丈夫です気も若干ね僕ね広報に怒られるんじゃないかと思ってちょっとヒヤヒヤし始めましたね。はい、はい、まあ責任者なんで怒られるときは正座で怒られたいと思います。はい、それでは後半戦いきたいと思います。はいはい最初の質問ですが、リクエストですね、はい冒頭で公開された窓アーマー見逃しちゃったんですが、おもう一回見せてくださいということなので、はい、じゃあ、もう一回マイク息のままで、映像をいきましょう。お願いします。はいはい、たっぷりと、音あ、なるほど、音楽楽映像で、音楽もいいですよね。これねそうなんですよね素晴らしかったですよね。この思わせぶりなワイプがいやらしいってねこれそうなんです。宣伝担あ当の人ずいぶん話しまして、チラチラこれは引っ張らなきゃダメだ。なるほどね曲冒頭いいですからね。そうですね。しっかり聞いてほしい。いいですよね。で僕あと開発目線でちょっとしますけど、まだこれ雪原最終的に雪に足跡残ってないですけど対応がこの後入ったりですねしていきます。あとこれ別にわざわざもちろんこの映像自体はその6の冒頭思わせるように撮りましたけど、実際こういう雪原の場所ちゃんと14の新生14の世界にありますし、まあ、もちろんこうやって皆さんで逆にこういうシーンを作ろうと思えば、はい、作ってもらえると思います。ご堪能いただけたでしょうか。はい、今回は見逃さないです。大丈夫ですか？大丈夫ですね。はい、はい、ありがとうございました。次の質問です。はいそろそろニコニコ超会議2の詳細を教えてくださいということなんですが、これ結構いろいろ来てるんですけど、はいはいはい、まとめてね、最後にまとめてそうですね、ニコ長紹介コーナーを持ちたいと思いますので、もうちょっと最後までご覧くださいということでお待ちください。結構いろんなことをやりますんでね、最後にちゃんとご紹介します。はい、はい、それから、昨日のテスト放送でいろいろありましたよね、っていうのもあり、C 版の情報もう少し教えてくれ噛んじゃった、昨日の C 版の情報をもう少し教えてくれませんかが来てますが昨日僕でも C 版の話をしたらですよ宣伝に座ってくださいって言われて座らせられたんですけど、ここにねこんな箱がねあって、箱ですね。箱ですよね。こうなんか開きましたね。開いたりね、これねこのいいんですよね。もうあんなに怒られたのに昨日一回出ちゃうと急に、言ってしまったものはいいですよもうみたいなねすごい変化でした。はい、まあこんなですね。何が入るんでしょうね。でまあ昨日ちょっと言いかけてあれだったんですけど、ここにもちろんその天野先生のここに草アートが例ので昨日お願いしに行ったんじゃなくて、もうすでに書き上がって実はそのもうデータ最終的に印刷するためのデータになったので、天野先生に原画をお返しに行ったんです。なるほどなので暴風昨日すごかったんです東京地方暴風でそのもう下手すると本当金額いくらかしらっていう原画を怖いものを持ってこんな傘して、行ってお返しをしてきたんですね。本当素晴らしい絵を描いて、で僕実は昔から天野先生の大ファンでですね、行くたびこうちょっとウキウキしながらプロデューサー役得そうですねあんまりないんですけどね、役得ってあんまりないんですけど貴重な役得の一つが、なのでそうですね今のボックスなんとなく多分解析班がきっとここになんか入りそうだなとかって後ほどあると思うんですけど、まあこれ以上言うと多分日本の PR は許してくれても、海外の PR が多分許してくれないか、口を聞いてくれなくなりそうな気がするので、多分口を聞いてくれなくなると。なるほど、怒りはしないけど、まあインゲームアイテムぐらいはねまあそうでしょうね、ついたりしますね。あとそういえばあれですね9番の CE を買っていただいている方とか、9番のその通常版を買っていただいた方がその CE 買い直さなきゃいけないのみたいなのはちゃんと対応してますんで、まあ、インゲームアイテムだけ欲しいとか
いうお答えリクエストがきっと来るはずなので、ちゃんとそのあたりもしっかり考えてありますので、はい、ご安心ください。発表はまたお料理でね。そうですね、ちゃんとやります大々的にいろんな特典ありますんで、ちゃんと解説もしないといけないので、そうですねはい、まだしばらくお待ちください。はい、お待ちください。はいそれでは次の質問に行きたいと思います。ですね、先ほどハウジングのところからですが、はいハウジング用の家具や調度品を製作できるようになりますかというものです。さっきはい。ハウジングおじさん追悼じゃないや一区切り一区切り映像でもじゃあはい出ましたよね。こんなこれ前にイフリート倒してこう壁に貼ったりとかお話ししてましたよね。さっき映像にも多分出てたと思うんです。これはい、これ人のシルエットですよね。そうです、これですよね。これでかいってことでかいです。だからL サイズの家、以前アート公開させていただきましたけど、向かっての階段上がった正面にこうバーンと飾ったりとか、でこれはある意味その14のいろんなフリーカンパニーを結成した時に、いやもう俺たちはもう完全ガチガチバトル系で、いやでも自分は割とまったりでクラフターやギャザラー中心にやってるんだよねみたいな人たちが集まって、そのよし俺ら今日イフリート倒してアイテムついにゲットしてきたよ、でクラフターのレベルが高いスタッフがそれを元に作ってでギャザラーはレアな素材取ってきて、それでようやく完成して飾れるとか、なので作れるものもいっぱい、はい計画してますので、お楽しみに。ご期待ください。はい、はい。それでは次の質問に行くんですが、そういえば実機を忘れていた。はい。今度はどこを見せていただけるでしょうか。後ろに見えているのがはい。ウルナカですね。ウルナカですね。抜けるようなこの青空。はい。でここ初公開ですね。お、来ました初公開。なんかいろいろありますね。はい、いろいろ気になりますが、じゃあこれの辺を見ながらまた、質問の方に行きたいと思います。これまでのレターライブでさまざまなコンテンツの、報酬装備が公開されていますが、報酬装備が豊富な中で、はい、クラフターが作成した装備はどういう位置づけになるんでしょうか。さっき、マテリアクラフトの話したと思うんですけど、さっき言ったようにそのアイテムレベルとコンテンツの関係性というのはすごく厳密に今回設計されていて、ただそうは言っても例えばその万神のコンテンツで手に入れた武器って性能固定なのでそこで止まりますよね、強さって。でただそれを持って次のコンテンツにアタックに行くんですけど、当然ある程度腕を要求今度されますよね、当然 DPS とかだけじゃなくて腕も要求される、でやっぱりミスをすると全滅してしまうっていうところがあるので、この幅をクラフターに埋めてできるだけこっち近づいてでアタックしていく、だからもう本当なんだろう、ある意味僕多分会社辞めたらそうですけど14が仕事ですみたいな方は多分やめちゃダメですよ。はい。いやでも僕あれですよ、リリースしたら14しかしてないですよ。ずっとエオルゼアにしかいないです。いいんですけど余談で、そこの差をできるだけプレイヤーの皆さんが努力して上げていくためにクラフトアイテムだったりマテリアクラフトが存在していると思ってもらえればいいので、でまた一段超えたら、当然その新しいレシピも追加されるし、新しい素材によって新しい強いまた、武器が作れるようになるので、そうやってこうお互いに上がっていくような、ただし絶対にコンテンツヒエラルキーを超えないっていう、次の段階を飛び越すものではないですね。はい。なのでそこの幅だと思ってもらえればいいかなと。はい、ありがとうございます。それでは次の質問です。次の質問ですね。蘇る古の武器のクエストについて、新生14では仕様が変更されますかという質問で、変更されるとしたら、旧14で進行途中だった場合、続きからプレイできるんでしょうかという質問です。以前
お話というかトピックスでも打たせていただいている通り、進行状態は保存してますし、例えば途中まで集めていただいてた刻印とかは無駄にならないように、してあります。なのでその点はまずご安心ください。ただ内容は変えるので、もうちょっとイージーになるかな、なるほど。多分、はい。なので一部お叱りの声もね、刻印集め大変ですっていうのもそこまでじゃないのかな。もうちょっとやっぱり楽しんでね、はい、集めて強化して、伝説の仏教を復活させてっていうことがストレートに楽しめるように、そこも申請しましたんで、ただ途中までやってた分がゼロから変えようってならないようには対応させていただきますので、そこもお楽しみに。はい、ありがとうございます。それでは次の質問です。前回のレターライブで公開された、PVP 専用装備は、顔の部分がガバッと開くとおっしゃってましたが、同じように白魔導士の AF でフードをかぶったり、戦士の AF で仮面の部分を開閉できたりするようになりますか？どうでしょう？なります。ただ白は無理です。フードは無理。フードは無理ですね。フードは完全にモデルに一体になっちゃってるので、ただ戦士とかのバイザー系はスイッチで、ただアニメーションするわけではなく、開いてる状態と閉まってる状態、ちょうどヘルメをオフにするのとオンにするのと、ああいった形になりますので、開いた状態も閉めた状態も作れると。そうですね。で今ちょっと話をしてたのが、空いてる状態でダンジョンの侵入者やっぱ下がってほしいよねとかっていう話をしてたりはしてましたね。やるぞみたいなね。はい、ありがとうございます。それでは次の質問です。ツイッターからですね、先ほど、窓アーマーの映像をもう一回見ましたけれども、それ関連で、窓アーマーの映像中に流れた曲は、ゲーム中でも聴けるようになるのでしょうか？あれですね、プロジェクトマネージャー M の開発ブログってあるじゃないですか。ありますね。あれで窓アーマーのスクリーンショットを公開させていただいた日の夜中に、某サウンドディレクターからメールがいきなり飛んできて、勢いで作った反省はしていないっていうメールが飛んできたんですよ。だから別にリストになかったんですけどできちゃった。どうしましょうっていう話なんですけど、で僕がいやそれはね発注あってなので、やっぱ本来ねちゃんとはめどころ、その使いどころっていうのがあってなんで、もちろんノリも大事だけど、ちゃんと使いどころを考えて、ここだという場所があるんだったらちゃんと使おうって話を、してたりしますね。そこら辺ね意外と厳しいんですよね。そうですね。決して勢いではないです。お客様にねノリで載せましたとかって言いたくないので、こういうシーンでこういう雰囲気のために聴いてほしいと思ったのでこういう曲ですってやっぱりお話ししたいので、そこら辺は本当急にキッてなる部分ですね。ということは、質問への答えとしては、そういうここだっていう場所ができたら聴けるようになるかもしれませんねと。そうですね。あとはもう皆さんがいやもうそんないいよといいから入れろよと堅苦しいことを言うなという意見が多いようでしたら、もしくはその某サウンドディレクターが入りそうじゃないかという話であれば前向きに検討させていただきます。いや僕も大好きなんですよ。大好きなんですけど、多分きっとすごい勢いでツイッターが流れ出しますよね。わかりました。でじゃあ窓アーマー関連で、もう一つ質問です。このツイッターからですね、窓アーマーのカスタマイズ、例えばパーツ変更だったり、カラーリング変更だったりっていうのはできるんでしょうかという質問です。それ以前にもなんかご質問いただいたような気がしますけど、変えれるようには作っているのと、ネタはたくさんキャラチームモデリングチームが出てるので、いずれ何かしらやっぱりチョコボと窓アーマーに関しては、おそらく他のマウントよりも、プレイヤーの皆さんが期待してる部分も多いと思うので、ゆくゆくはやっぱりそれを使って遊ぶコンテンツって何度かチョコボでもお話してますけど、と同時に何かしら凝ったことはやっていきたいなと、そこら辺からいよいよというか、もう本当 FF 全開、っていう要素がどんどん強く出せていければなと思ってます。ご期待ください。それでは次の質問いきたいと思います。PVP ですね。PVP 関連ですが、PVP は参加せずに観戦だけすることって可能ですか？観戦。
視聴ってやつですよね。そうですね。それ実は比較にはあってですね、他人がプレイしているそのカメラを乗っ取るっていう機能で、そのPVP プレイヤーが普段どんな視点でこうゲームをプレイしてるのかとか結構興味あるじゃないですか。でただ結構コストがもう今パツンパツンなので、ゆくゆく何かしら検討したいなと思ってるんですけど、それよりもちょっと大きなネタなのかもしれないんですけど、なかなかゲームの動画前にもちらっとだけ触れたんですけど、著作権というところに引っかかって、本来そのゲームのプレイ動画を録画してこうアップするのって本当はアウトなんですよ。なので本当を言えばこう全部こう著作権の申し立てをして落としていくっていうことに本来なるんですけど、やっぱり今のご時世これだけ動画というコンテンツが身近なものになってるので、あとやっぱり僕自身がプレイ動画を作るのがすごい好きなプレイヤーだったので、今回なんとですね、で一番問題になるのは音関係、あとセリフボイスですね。バトルボイスとかも全部なのであれ、やっぱり声優さんに権利が発生するので、ただそこをですね今回業界の皆さんにご協力いただいて、権利問題をクリアにしたんですね、実は新生14で。それも実は全部ボイスを収録し直した理由の大きな一つで、改めて申請ローンチした後ですけど、公式にプレイヤーの皆さんに動画を作っていただいて、例えばその中にもね PVP 動画、うちのフリーカンパニーどうよという動画を作っていただいて、それでこう楽しんでもらったりっていうところをまず最初の目標にしていきたいななんて、くしくもねこの前発表になった PS4 でもなんかそんなのがあったので、これはいいぞみたいな。なので、動画はぜひ皆さんどんどん作って楽しんでいただけたらなと。ただしですね、そうですよ、よくある話なんですけど、どこか別のね洋楽の曲とか貼られると NG になるので、そこはね14の素材だけで撮ってもらう分にはいいと思うので、そういうこともねゆくゆくぜひやっていきたいと思ってますので、あとは、ベータはダメよ。そうですベータは本当ねダメよ。皆さん守秘義務ありますからね。バーンみたいなね本当気をつけてください。状態になってしまうので、ベータ中はダメですよ。正式バージョンになってからの話ですのでご期待ください。それでは次の質問ですが、ちょうど今この画面、ごめんなさい、もっと待っていいですか。遠くに見える建物がすごい気になりますよね。でちょっとじゃあ一回画面落としてもらって、もっと近くのいいロケがあるので、なるほど、おすすめポイントに。じゃあ他の質問をしていただきながらですね。質問すると吉田さんの手が止まっちゃいそうな気もするんですけど、PVP 関連でもう一個、これ、PVP のさらなる詳細について教えてください。ばっくりきました。さらなる詳細。ワイプというか実機入れていいです。こんなね、いきなり、実は今同じゾーンなんですけど、一気にちょっと場所移動しました。こんな新しい場所。で PVP の詳細ですよね。でおそらくなんですけど PVP ってすごく知識差がまだまだ特に日本のプレイヤーの方だとあるのかなと思ってて、ざっくりそのコロセウム、最初に実装されるコロセウムでどんな、ことになるのかというと、言っていいのかな、天下一武道会ってよく僕言ってて、そのもうスタートする時には対戦相手がもう向こうに4人並んでるのが見えてて、用意飲んでこうファイトが始まるんですけど、例えば自分黒魔をやっていると、当然レンジがあるので、遠くからバンバン、ね魔法打ちたいんですけど、当然ディフェンスが弱いので張り付かれると、あと栄翔妨害とかもあるので、柱の影にこう隠れて誰からも見えないところから DD 打とうとしたりで、当然相手側のそのタンク、例えば戦士とかナイトとかはその一番防御力の弱い相手から倒そうとするので当然向かってくるけど、そこで例えばリポーズとか、スリップルとかで寝せてしまって無効化してみたいな形で、その役割とシチュエーションに合わせて、だからこそその前回のライブでアートをご紹介しましたけど、
マップに高低差がちゃんとつけてあったり、ボックスが置いてあって視線がこうなるほど。クロマからこう打たれても、はい視線を切れば向こう視線が届かないのではいはい打てないとかっていうのを、それを基本4人対4人でバランス取ってるので、コロセウムに関して、はいカジュアルに遊んでもらうところからまずきっかけでやってもらえればと。なるほで今言ったのが大体本当基本中の基本、はい PVP で、もちろんいろいろあるんですよ。張り付いた後当然キャスター逃げようとするんで、こういわゆるヘビーを入れて足を遅くして逃げ切らせないように、でスプリントしたら延々と逃げれるじゃないかとかはいはいならないようにこう封じたりとかいろいろあるんですよ。で、TP が切れてもポーションで回復してとか、本当話し出したらキリがないんですけどそんなので、まあ勝つとですね、はいポイントがもらえますと。ど。ポイント。でポイントをもらえてランクが上がると、うんランクが上がることによってまたポイントがもらえますと。はい。また別のポイントなんですけど、あでこのポイントを貯めてウェポンスキルを買ったり、ほうほうほう。パッシブのはいストラプラス5をコロセウムのみ効果を発揮するああ、なるほどなるほど。パッシブスキルを買ったりっていうので、ちょっとずつそのみんなそれぞれ違う成長が、そっか PVP 用にあってっていう感じですね。でそのポイントを使って先日ねガサゴソし始めましたが。先日お見せしたものの続きですけど、あこれなんだっけ、あこれ格闘ですね。これ格闘か、あ。も格闘フルですね。はいまだ出ますか。あとはスワンローブとかですね。おお。かっこいいですね。まあ、PVP ジョブ装備みたいな。なるほど。まだ出ますか。うんうんが出ました。今回も机の上にはかなりいろいろ広がってるんです。これ結構ね変わってますよね。そうですね。特徴的な。まあそうやってポイントを稼いで、で PVP で有効なスキルとか、パラメータとかがたくさんついてるので、装備にまあそれで整えていって、あとその変えるまああんまこれ以上言うとは俺多分後でバトルチームに怒られるんですけどはい。まあ貯めたポイントで、はい。例えばジョブこのナイトに PVP をやってる時のナイトしか使えないっていうアビリティもポイントで取れたりするんですけど、この効果が実はどの GC に所属してるかで取れるものが違ったりおお。します。なるほど。で多分この話をするとまた悩むじゃないかと、所属を。で一応申請からは所属が変えられるシステムは用意してあるので、はいまあそこも含めていろいろ悩んでいただけたらいいのかなと。なるほはい、っていうのが詳細ですね。ど。結構出ましたね。こっから先はプレイしていただいた方が多分早いし、もちろん、どういうものなのか動画だったり、直前になったら宣伝素材を出させていただきますので、はいぜひお楽しみに。お待ちください。はい、ありがとうございます。はい、PVP 関連でもう一個あるんですが、はいはいPVP コロセウムなどでも、はいコンテンツファインダーは使えるんでしょうかという質問です。まあ、マッチングがありますんでね、はいマッチングがあるってことは、なるほど。はい、そういうことです。はい、はい、ありがとうございます。それでは、コンテンツファインダーつながりで次の質問いきますね。はい新生14ではコンテンツファインダーが導入されますが、はい。その他にもパーティー募集システムってあるんでしょうか。まあ多分そのご質問って、そのコンテンツファインダーがどれぐらい使えるのかっていうところがまだ皆さんなかなかこうね想像がつかないところだからだとは思うんですけど、まあ一応その Q14 にあった、パーティー今作ろうとしてますみたいな呼びかけの、ウィジェットみたいなのは、用意させていただこうかなと思いますけど、まずはファインダーをぜひ使っていただきたいなと、そうですねはい、思います。はい。ファインダー使うことでボーナスがついたりとかもあるので、はい。はいはい。でもちろんただ全てのコンテンツ超高難易度のコンテンツになってくるとやっぱファインダーで集まったプレイヤーだとクリアできないとかって絶対出てくるので、はいまあ何かしらそうやってパーティーを集めるフォローに関しては、はい、それ以外にも計画はしてますので、はい、はい。ありがとうございます。次です。
はいイフリートやモーグリ、ガルーダなど、万神との戦闘は、神聖ではどういった戦闘になるんでしょうか、教えてくださいということです。ですね、基本はQ14 プレイされてた方は普通に万神バトルをイメージしておいていただければ良いかなと思ってますが、今回かなりメインシナリオと密接に絡んでるので、立ち位置とかは結構違いますね。カットシーンも全然違いますし、あとそうですね、もう技も神聖のそのバトルに合わせていろいろ調整されてるし変わってるので、タイタンに関してはね初だし、まあね、いろいろありますよ。床がね抜けたり飛んだり落ちたりね、いろいろあります。結構床使ったギミックとか、単純にモンスターだけじゃなくてレベルを使った遊びとかも、ありますんで、楽しみにしていただけたらなと。でだんだんやっぱりコンテンツってその先へこうアップデートが進んでいくと、プレイする人が少なくなってくるので、まあそうなったらいよいよパブリックフィールドにリフリート登場であれですね、ベンチマークにあったようにフェイトになって、でみんなで倒して、まあ、召喚権利を得て大召喚みたいなとか、まあ、そんな風にイメージしておいてもらえればいいかなと。そのままにしとくっていうのはやっぱり万神に関してはもったいないですし、ファイナルファンタジーといえば召喚獣なので、そういう風にフィーチャーしていきたいなと思ってます。ありがとうございます。では次です。ダンジョン内の実機ください。そうですね、実機にしましょう。ダンジョン内のモンスターや宝箱がポップする位置とか道順、パズル要素などが毎回変わるランダム要素を入れる予定はありますか？今のところはないです。レベルデザインってとても重要で、もちろんそれがカジュアルに遊べるコンテンツだっていうのも分かった上でなんですけど、最初のうちはやっぱりそのマッチングをできるだけしてもらってたので、毎回攻略法が変わってしまうと優劣っていうのもつきやすくなってしまうので、ゆくゆくネタとしてないわけじゃないですけど、まず申請スタートして波に乗っていくまではきっちり僕らがバランスコントロールしてレベルデザインしたもので遊んでいただいて、でまあそれを組み合わせてね、ランダムにみたいな要素っていうのは、僕らもランダムだと変な話ですけど1個作ってランダムの仕組みがあると、まあ、しばらくそれで遊んでもらえるってまあ下世話な話ですけどあるので、まあもちろんそういうネタがないとは言わないですけど、2.0 スタート時点ではまだ存在してないです。ありがとうございます。それでは次です。リンクシェルやフリーカンパニーのクレストについて、以前はパーツを組み合わせて自由にデザインできるといった発言がありましたが、どういったパーツが用意されるか見せてほしいです。出ますかどうでしょう。きっとね、フリーカンパニーの話今回あると思ってたんですよね。まあクレスト1で白黒になっちゃうんですけど、どうしてもマークなので、大丈夫ですか？まあちょっと小さいんですいませんね。こんなですね。どっち行ったらいいんだ。それで大丈夫ですか？はい、大丈夫です。この後ろのアートにあるそのベヒーモスのねクレストもありますよね。どっかにね。これかな。そうですね。そうですね。こんなのだったり、もちろんこれだけじゃなくて、まあこういう。こんなものと色とそのさらに後ろにこうくっつけるなるほどこういうベースになるベースプレートとか、出るわまあね、こんなネタっぽいやつまでいろいろあるので、なるほど。まあ皆さんでワンワン悩みながらやっていただけたらいいのかな。ありがとうございました。それでは次です。実機ですね。また面白い特徴的な。そう、ここすごい僕マップチェックしててね、よく作ったねっていう話をしてたんですけど誰だお前っていうね、気になりますね。気になりますね。ですね、僕そう1個あったんですよね。何でしょうか。ベータの中に結構そのデータが入っちゃっててですね。ありましたね。もう一部こうテクノロジーに優れた
方たちねこう解析とかしちゃうわけですよ、はい、解析するぐらいだったらうちで働いてほしいわっていう話なんですけどはい、そういった方の情報がですね、まあ、ネットに流出してしまって、はい、その意外とね、それを見たちょっと反応としてね意外となんかさそのベータやってる限りとかこれまでに出たものって本当に今までのと全然違うエリアが多かったけど、はい、なんかその解析されたやつだと、なんかあんま変わってないねと意外とそうですね、そういう声ありましたねっていうのがっていうかもう全部違うんですけどねっていうのもあって、まあここなんてね本当によくできてると思うんですよね僕ね。ちゃんと違うんですよ。この勢いで本当に全ゾーン違うので、はい、見たことない場所だらけ見たことない映像だらけですね。でお約束通り遠くに見えたあれに近づいてきました。これですよ。はい。帝国基地ってやつです。お第7零歳の混乱に乗じて、はい、帝国基地。帝国基地でここになんか怪しいなんかありますね。これこっちのルートからずっと行くとですね、ここでちょっとグランドカンパニーの連中が保証をやってるんですけど、はいはいはい、この奥行くと帝国領というか帝国の支配下に置かれてる場所があってそこからうんぬんみたいなね、でこれ建造物というかまあなるほど、そろそろあれですかざわざわしてくる。そうですね、メインシナリオをお楽しみに。なるほど、帝国基地でしたという。帝国基地でした。帝はい、国にも新しい敵が出ます。敵のね。なるほど、はい、このぐらいにしておきましょう。このぐらいにしましょう。なるほど、はい、じゃあ次にさっさと次に行けばいいに違いないですね。はい、次です、申請の、キャラ引き継ぎ時の用紙変更について、はい、申請ローンチ時の1回のみとなるのか、それともベータテストフェーズ4の段階でも可能になるのか、あるいはそのあたりから両方で可能になるのかとか、そのあたりどうでしょうか。基本はまあいつをね正式サービス開始っていうのがありますけど、はい、テスト中はまあやっぱりテストなので、はい、あくまでデータの保全性とか確認していただくので、はい、でちゃんと全部データの整合性も取れました、これでバグもないです、さあ今日からスタートですって言ったタイミングで1回ちゃんと権利があるっていう状態なので、そこから初めてできると思っていただいてもいいですか。その前に権利をお渡しして全部キャラ作り替えとかやってしまうと元に戻せなくなっちゃいましたとかはいはい、はい、やっぱりそれによってのバグでその引き継ぎされたデータがおかしいのか、はい、その後の処理でおかしくなったのか分かんなくなっちゃうので、なるほど、申請サービス時にだと思ってください。はい、でもちろん、まあ、そのままの、用紙でいくのも可ですし、ここは一発ね押すってになって、エオルゼアで俺はねシュッとするんだっていう方も、まあそのあたりからね、あとねこう女性のキャラをお使いの方はねサイズで悩んでいただいたりとか、はい、そこからになります。はい、はい、ありがとうございます。それでは次です。ザ・ロードストーンは、はいはい、いつ頃申請版に切り替わるのでしょうか。はい、もうかなりできてきていてですね、ベータ多分3と4の間ぐらいで、その新生ロードストーンのベータテストっていうのもやらせていただくので、そのあたりからガラッとスイッチすると思います。はい、はいはい、結構よくできて楽しみですね。はい、そういえばウェブといえばですよ、はい、Q14 のレガシープレイヤーの皆さんに、はいはい、スタッフロールをねっていう話があったんですが、はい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 、あれってなんか続報ありますか。ですね、はい、続報なく非常にお待たせしていたんですが、レガシーの資格をお持ちの方、はい、新生14のそのスタッフロールに名前をもしご希望される場合にはっていうお話をさせていただいたんですけど、来週中には多分その受付サイトが開けられると思いますので、はい、そちらでこの名前で入れたいですとかっていうリクエストもできるようになっているので、はい、もちろんキャラ名で登録されたい方はキャラ名入力していただいてもいいですし、もう僕はローマ字実名でいくんだって方はそう刻んでいただいても構いませんので、来週サイトが開くと思います。そろそろ皆さん最終的に悩んでいいかもしれないですね。そうですね、どうしようかというところは、はい、ありがとうございます。それでは次の質問です。はい、同一アカウント内のキャラクター間での、アイテムの移動方法や移動できるアイテムの種類について教えてください。
同一アカウント内でそもそもアイテムが移動できるかっていうところからでいいですか。そうですね、そうですね。処理的には可能に作ってありますけど、はい最初は、できないようにします、はいでちょっとやっぱりここ慎重になっていて僕がはいいろいろ想定はしてるんで、まあ多分大丈夫っていうところはそのシミュレーション上はあるんですけど、怖いのはやはりその業者さんと呼ばれるはい存在で、いろいろなことに使えるんですね。でそれをこう少しねはい運営してみてこれ大丈夫そうだなという確証が得られたあたりから徐々に考えようかなと思ってますんで、そこまではどうぞちょっと処理的には大丈夫だと思いますけど、はい、お待ちいただけたら、まあこの辺が帝国さっき言ったすごく気になる感じですね。でもこの上行くと多分僕猛烈に怒られるんでここで、はい、ここまで。じゃあ僕は別のゾーンさらに移しておきますんで質問を。はい、次の質問いきます。はい選択した守護神が与える影響について、はいQ14 での種族差のように微々たるものと考えていいもんでしょうか。どうでしょう。あ、ビビたるものです。はいビビたるものです。あんまりやっぱりはいまあ悩むところなんですけど、そのアイデンティティって言葉僕割と好きなので、はいでゲーマーだから違いがあってこそってところもあると思うんですけど、14に関してはまあいろんなあまりそこを突き詰めずにいろんなシチュエーションがはいこう、いろんなシチュエーションがっていうか深く考えなくて自分がやりたいっていうキャラクターで素直に遊んでもらえるようにしようかっていうのを方針にしてるので、なるほどほんのちょっとだけですね味付けです。はいあ、もしいいです。ここはどこでしょう。のしやですね。海ですね。リムサ側ですね。はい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 。はい。じゃあこれを見ながら、見ながら。続きの質問いきます。列車や船、飛空艇は決まった運行ダイヤに沿って発着しますか。それ以前もちょっとお話ししたんですけど、はい基本は Q14 と同じ仕様の、はいインスタンスで飛んで振られちゃいました。行くことになるので、はいまったりっていうのは実は、今回も入れてません、で明確にやっぱりポリシーがあって、そこは、はいその乗ってる時に何かが起きる、例えばですけど飛空艇に乗った時に飛空艇の上でフェイトが発生するみたいなシチュエーションが入った時初めて、そのわざわざ定期を待って、はいでその何か起きるんじゃないかっていう期待とかで行くっていう方が僕は素直だと思ってるので、コストのかけ方としても。なのでそこが具体的にちゃんと、コンテンツが入るタイミングで、はいそういう要素っていうのを開けていこうかなと。なるほで本当申し訳ないんですけどもう一点はやっぱりこれだけ本当に全て何から何までこのクオリティで作り直したので、この短期間でやっぱりこれを空の上から見るっていう場合は、はいもう本当またそれ専用のものを作っていかなきゃいけないので、なるほど。ちょっとさすがに、今すぐにはっていうのはちょっと難しい。はいはいはい、ありがとうございます。それでは次の質問です。はいまたガラッと違いますが、はい装備品の試着機能の実装予定はありますか。 2.0 スタートではすいません間に合わなかったです。はいでいずれ、やるっていうふうに、皆川が言ってましたんでやるでしょう。おーはいはい、はいありがとうございます。そのうち入りますとはいいうことですね。はいではこの辺でツイッターからの質問を拾ってみたいと。またいい長いですね。ちょっと待ってね。起きそうで怖いんだよね。はい、質問いきますね。はい変更で性別も変えられる場合、水着など性別限定の装備品はどのようになるのでしょうか。交換してもらえるんでしょうか。さっきのあれですね、申請のタイミングで1回作り直せるときに、はいはいはい。まず性別が変えられるとしたら、お水着とか性別限定装備品を持ってた場合、それって交換してもらえるんですかねっていう。それはあれですね、はいちょっと難しい問題ですね。何かしら交換 NPC を立ててはい交換する、いろいろその特殊 NPC 対応をやっぱりデータ引き継ぎのためにはい用意してるので、ちょっとそこの範囲内で検討させていただきます。はいあとまあ水着じゃないですよね、それ耐熱装備ですよね。はい耐熱装備に関してはまあ新たなイベントをねちゃんとやった上で、はい非常に耐熱装備人気がありますので、
Q14 運営中にもねそのイベントで取れなかった方が水着が欲しいっていう意見も非常にいただいてたので、まあ一回ね皆さん公平に揃えた方がいいのかなというのもあるので、あまりそういう意味だと心配されなくてもいいかもしれないです。はい、はい、ありがとうございます。好きなんですよね僕こういういいですね。次の質問いきますね。おっと、飛び降りて。まあ言いますよね。ツイッターはいやどうしてもいてって言いたくなりますよね。まあいてじゃすまいそうですね。またいろいろ気になりますね。いよいよねまだなかなか公開してなかったですけど、はい。なんだあれやと。なんだあれはですね。まあ、ベータの範囲だとなかなか、はい、本当にここ第7レースってあったのっていうニュアンスあるかもしれないですけど、はい、だんだん、まあ、もちろんこういう場所いっぱいあるんで、はい、ありがとうございます。次の質問いきます。はい、アーマリーボードのはい続報について、はい、何か新しい情報があったら仕様とか知りたいですということですが、それ今回ちょっと、はい、皆川とも話をしてて、何かお知らせできないかねという、いろいろちょっと知恵はひねったんですけど伝えにくいんですよね、やっぱり前のそのマネキンという考え方だと割と説明しやすい、なぜならマネキンが1体あってこいつに着せといた装備が全部スイッチするんですよ。僕はだからこそ最初、マネキンというシステムでいった方がごめん実機出しといていいんじゃないかと、分かりやすいからなぜなら他人にその説明しやすいってことは分かりやすいってことなので、理解もしやすい。だけどやっぱり頻繁に使うものだし、それぞれ個々のアイテムを用意するのが非常に大変っていうのもあって、まあ、もちろんそのリスクも分かってた上で実装してたんですけど、まあ、やっぱりプレイヤーの皆さんのフィードバックが非常に多かったので、まあ、ちょっと分かりにくさの代わりにできるだけ便利さを取ろうということで、まあ、そのすごく大きなアーマリーボードと呼んでるボードがあって、で各部位の相手にたくさんこうアイコンをくっつけられるようになっていて、実アイテムは1個しかないんだけど、1と3と8と7でこの頭を使うよっていうのをこう登録しておいて、要は一発マクロ切り替えみたいなイメージなんですよね。でベータフェーズ3でテストしていただけますので、そこまでお待ちくださいと、結局2人で頭をひねってなんとか伝える方法はと思ったんですけど、今の説明で伝わっていただけるとありがたいなと思ってます。ありがとうございます。次ですね。ギルドファインダーとか LS ファインダーとか、ゲームの中で簡単に自分の目的に合った LS とかを探せるようなものを作る予定ってあるでしょうか？ロードストーン側に結構充実させているので、そのあたりは、ロードストーンが、そこはまさにプレイヤーコミュニティサイトなので、まずそこから使っていただこうかなと。一回入り口集中した上であまり知らないようにはしたいなと思ってます。あとやっぱり PS3 のプレイヤーの皆さんもいるので、あんまりこうゲーム内だけでこう UI だらけになってると、ちょっとやっぱりギルドっていうかフリーカンパニーだったり、リンクシェルだと情報細かくやっぱり出したいですよね、誘う方としては。うちこんな活動してて何時から何時までです、で例えば自分たちの活動スクリーンショット貼ったページ作りたいとか絶対あると思うので、だからこそ勧誘する側も力も入るし、なのでウェブ側に集中させようかなと思っています、最初は。ありがとうございます。でちなみにここ、ベータフェーズ3で公開かなで、まだ NPC を一旦外したので、いろいろあってので NPC いないですけど、今まあ普通にワンサカいると思います。では見ながら次の質問に行きたいと思います。次はゲーム内から直接モンスターやアイテムの性能を調べたことができるウィキ機能を実装する予定がありますか？インゲームからですか？ないです。PS3 の方が無理になってしまいます。なので、データベースを逆に公式で充実させていただいて、アプリも用意するので、それこそスマホを片手にみたいな感じになっていただけたらいいんじゃないかな。ありがとうございます。
それでは次ですね。次の質問は、Q14 でははい戦闘を行っている地方によってはい通常戦闘の BGM が変わるようになってましたが、はい申請でも同様に BGM 変わったりするのでしょうか。あれですね、この前じゃないですね、昨日も、はい、ソケンちゃんが言ってましたけど、某雑誌のインタビューの中で、その別にニーソンの話だけをしてたわけではなくインタビューの中で音についても語ってましたけど、今回、国というか地域、はい、例えばウルダハー、グリダニア、リムサによって楽器のテーマを変えてくれと、でその強い楽器のイメージが変わった瞬間に、はい、どの地域に来たかっていうのが分かるようにっていう話をしてて、でバトルもそういうアレンジになってます。なるほど。ベース一緒ですけど、はい、それぞれの、地域に合わせた楽器をメインに切り替えて、なので違います。はい、はい、ありがとうございます。では次です。はい、ベータテストフェーズ3では、PS3 でのテストやウルダハグリダニアが開放されますが、他にどんな要素が追加されるんですかという質問です。フリーカンパニーも公開になりますし、はい、ギルドオーダー、すいません遅れてしまってですけど、ギルドオーダーと、はい、フェイトのでかいやつ、地域が増えるんで、もちろん、単純にまず3倍になると思っていただければいいのと、メインストーリーが結構な、序盤結構な分開けようとしてるのと、あとはなんですかね、ダンジョンが12345なんかいっぱいすごい大変なんですよ。だから今日キーワードですね。すごい大変です。もう今、はいはい、すごい大変です。本当にいろいろ追加されますね。悲しくなるぐらい開発にすっごい頑張ってもらってるので、はい、頑張ってください。ありがとうございます。はい、では次です。フェイト以外で、はい、オープンワールドのコンテンツを予定していますかという質問です。それ何を指すかなんですけど、基本今回そのアクティブタイムイベントの中で、基本それを押していこうと思っているので、はい、例えばですけど、ベータをプレイされた方はその NPC の山賊がそのホールドしている砦を、NPC たちがその取り返しに行ってるのをプレイヤーがさらに助けて、砦を取り返したら、今度は奪い返しに盗賊山が来るので、それを守護するみたいな、その守備するっていうのを、プレイしてもらいましたけど、はい、さらにその街の NPC を、モンスターがフェイト発生してさらっていくので、さらっていく それをリアルタイムに阻止してもらったり、さらわれてしまった NPC が本当にいなくなるので、はい、実際そのさらったその某モンスター集団の本拠地に今度は人を取り返しに行くと、そのボスがいてみたいなのとか、あと本当いっぱいありますね。その廃村を復興しようとしている人たちがいて、またこうクワールの巣と近くて襲われて、それをうんぬんみたいな。なのでオープンな遊びのアイデアは全部そのフェイトのシステムの中に入れてって、凝ったものっていうのもどんどんさらに作っていこうと思ってるので、はい、フェイス3で開く中でも、だからハムレット防衛、はい、Q14 で生まれてたやつも全部その中に包括した遊びにします、ね。はい、だからオープンな遊びといえばフェイトだと思っていただければいいかなと思います。はい、ありがとうございます。それでは次です。クルザスとモードゥナは、新生14ではどんな感じになるのかを見せてほしいです。見せてほしい。ですね。これ綺麗ですよね。綺麗ですね。これで僕、ただ綺麗ですねこれ。これ僕水見せんなって言われたんですよでも。なんでですか。いやわかんない。何か秘密があるんですかね。なんでしょうね。ここ確かあれなんですよね。すっごい偉そうな、僕知ってるからなんですけど、すっごい偉そうな、例えばララフェルがこう、水着で寝そべっているのをミコッテがこう仰いでるみたいなとかね。ここすっごいサンセット綺麗なんですよ。しかも
でも僕本当にはいなぜかスタッフに水はまだ本当できてないんで見せないでくださいって言われて、そうなのってまだ見せてますまだ早いけど、まあそうですね。後でなぜか怒られるんだと思うんですけど、言ったじゃないですか。で、いいじゃんって思うんですけどねまあもういいですよ。見えちゃいました。はい、じゃあちょっと最後なんで僕ここ夕日に切り替えるので一回抜いてもらっていいですか。はい、ですね。はいでは質問としては次で最後おなんはいですが、そうですよね。はい、そうですが、またすごいですね。メテオ以外メテオ以外の、リミットブレイクをの実機で見せてほしいです。まあさすがにねそうそうね、そうですよね、まあ気になりますねそうですよね、はい。そりゃそうですよね。ですね、ちょっと待ってくださいね、はい調整がつかないな。大丈夫です動揺するな。向こうか、夕日、ちょっと待ってくださいね。おあ、上だった。ですね、フェーズ3からぼちぼち、あ、違う ?4。まあ、ぼちぼちもちろん使えるようになるんですけど、はいはいはい。今やってるのは実は絶賛、最後のインパクトトレーラーというかを作っていて、開発それはそれですごい、今すごい大変なんですけど、そこでまあ他のクラスのまあレベル3のまあファイナルヘブンとかね名前出してるじゃないですか、はいはいはい。とかをこう見ていただける、これぞ FF みたいな、はい、ものを今まさにはい用意しているので、はい。それをぜひお待ちいただきたいなというのがなるほど正直なところですね。じゃあなんかすごい映像が出るんですね。なんで俺モンスターに襲われてんだろあったと。う、まあ、この辺から開けてもいいかな。お、いいですか。はい、切り替わりました。まあね、こんな感じで気になりますね。くれると思綺麗ですね。立ち尽くしてる感がまたいいです。う。はい、リミットブレイクは、はいまあ、レベル1、レベル2、レベル3があって、はいまあ、レベル1はねライトパーティーでも実は使えるので、はい。はい、4人でねどんどん使ってって、はい。押すな押すなの掛け声とともになるほど。押せだの押すだのだのはいはいはい言いながらね楽しみにしててもらえれば、はい本当すごい楽しみはっちゃけて作っているので、ぜひね最後これぞっていうトレーラーを今作ってますので、なるほど。そこでぜひ見ていただきたいなと思います。はい、なるほど。ですね。うん今指摘がうん後ろの方から天の声がこ聞こえてまいりまして、はいクルザスとモーデナの件答えてないじゃないかと。うなるほど、すいません、私もすっかり。そうですね。っかり違う話になっちゃいましたクルザスとモーデナに関しては、はい実はさっき見て窓アーマー歩いてたはい。のがあ、割とそうなのかなみたいな。でやっぱりクルザスとあれなんかプルプルダメですか？プルプルしダメですか？始めましたねふざけるなっていうてことは笑ってますけど呆れ笑いされてますね。Q14 ではあんまりねシナリオ実は絡んでなかったんですけど、はい今回結構やっぱ超高レベル帯として割と用意されていて、すごいんですよこれがまた割とここら辺まだまだ平和はいはいじゃないですか。まあこんなビーチとかねあっちゃったぐらいにしてなんですけど、本当その第7零祭の後もそうですし、その戦場の後もそうですし、はいその帝国っていうものの存在が結構色濃かったりはいしているので、あと結構ダークなまさにその最前線みたいな雰囲気があったり、あとはイシュガルドに近くなってくると、まあ、もう天候激変でその雪に覆われてしまってたり、やっぱりそのドラゴンっていうものがイシュガルドでフィーチャーされてるのがこう存在が出てきていたりとか、いろいろしてるので、そこはそのダンジョンの中とかにも反映されてるものもあってなんで、はい。ですね、これフィールドウォークスルー多分パート3でご紹介させていただくことになるかなと思います。
で今後はプロデュースされたライブやるときもできるだけこうやって、もうアートとかはねアート詐欺とか言われないようにですねもう出来上がったものから随時でやっぱり演出して音をしっかり対応したものをトレーラーとしてこう出していくって形を取っていきたいなと思ってますので、楽しみ。はいもうちょっとお待ちご期待ください。はい、はい、それでは Q&A の方は一旦ここまではいなんですが、今日はまだまだ続きます。はいはい先ほどはいあれですね、宣言した通りですね、はいファイナルファンタジー新生ファイナルファンタジー14がニコニコ超会議2に参加しますということでして、その概要をですね、ちょっといろいろ資料用意してきましたんで、さすがご説明させていただきたいなとはいさすが思いますので、パワーポイントにしてください。ですね、はい、ニコニコ超会議2に出演します。はい、で、すでに告知してある通り、ですね、じゃん、はい、Windows 8、マイクロソフトの Windows 8と新生ファイナルファンタジー14のコラボとしてニコニコ超会議2に出展しますと。はいはいはい、その名もじゃーん、マイクロソフトの Windows 8とスクエアエニックスのファイナルファンタジー14新生オールゼアがコラボしてニコニコ超会議2に参加してみたっていうイベントですよね。はい、はい、長いですな、はい、縦読みじゃないですねこれね。マウフがさ探したくなりますね。そういうことじゃない、そういうことじゃない、なるほど、はいっていうことです。で、はい、でどういうことかと言いますと、はい、次行きましょう。こんなイメージです。あくまでもイメージなんですが、こんなブースを作っちゃう。小連れが MMO プレイするのかっていう感じですけどね。すごいですね。イメージです。あくまでもイメージです。ざっくりちょっとなんとなくね誤解があるのかもしれないんですけど、MS さんの出店ブースの一部を借りてとかではなくてがっちり組んでなので、そうなんですね、Windows 8をたくさんの搭載 PC をたくさん並べていただいて、それをこう全てのねその PC に14が動いていて今だその14を触ったことない方にキャラメイクを触っていただいたり、ちょっとゲームの序盤遊んでいただいたりっていうのをやりつつ、さらにっていうことなんで、何やるかというところをちょっとご紹介しますが、何やるかというと、はいじゃん、場所でした、失礼、ですね、まだ詳しい場所とかは今後おいおい、ご紹介していくんですが、ホール1入ってすぐ、入り口入ってすぐのところらしいので、なんと素晴らしい位置が取れたらしく、はい、正面入り口入って目の前みたいな、ねので話ですよね。ぜひ皆さん来ていただきたいんですが、ここで何をやるかと言いますと、じゃん、まずいろんなステージイベントをやります。はい、それから私有コーナー、先ほど吉田さんがおっしゃってました、私有コーナーあります。なんとここではですね、次に行っちゃった、まあいいや、私有コーナーではベータフェーズ2のバージョンをプレイできる予定はいです。なのでベータ2に残念ながらという方もここに来ればなんと触れちゃうんじゃないのと。そうですね。いうところですね。優しい人たちがきっと周りでサポートして、くれながらプレイできるんじゃないかなと。はい、そして今3点目出てますが、ミコッテになってみたコーナーというのを用意されるということで、ここではね何ができるかというと、そのままですね、ミコッテメイクができる、その場で。はいそうです。さらに、ミコッテの耳をプレゼントって書いてありました。ってことはですよ、はい、スタイリストさんがいて、そうですね、私ミコッテになりたいって言うと、どうぞその場でメイクをしてくれ、耳をつけてくれて、会場を歩いて宣伝してこいと、そういうことですね。そうは言っていない。そうは言っていない。ミコッテになれる。プロデューサーとしてはそう言いたい。はい、のでミコッテになってみたい紳士淑女の皆さんはですね、そうですね。だから僕多分、押すなってなる気がするんで、僕もね、ミコッテになってみたり見なかったり、みたいなってみてダメだったらすぐ落とすみたいな。一回そうですね、試してみることは大事です。試してみる価値はあるかな。そしてですね、このステージイベントとありますが、ですね、どんなことをやるかと言いますと、1つ目じゃん、Windows 8を紹介してみた。もちろんね、コラボレーション、ね、MSN さんには大変お世話になってますので、Windows 8を紹介してみたり、 Windows 8の魅力をたっぷりとご紹介します。次じゃん、ミコッテメイクしてみた。これはですね、ミコッテメイクコーナーはブース内に常設されてるんですけど、ちょっとステージでもそのフィーチャーしながら、なるほどそれを生放送したりしながらってことですよね。
公衆の面前にさらされながら、そうどうみこってに変わっていくのかを、はい生中継みたい吉田さんなやつここですかね、やるならやるならせっかくマジっすか、いきなりハードル上がりましたね僕ね、言うんじゃなかった系でしたね。はいはいそして祖犬がジングルを即興で作ってみたですねそして祖犬聞いてねえって顔してますね、サウンドディレクターの祖犬がなんとその場でジングルを即興で作成したジングルの中から皆さんのアンケートで実際にゲームで採用されるかも。ほほほほって言ってます。ジングル作るんですかってまあ祖犬の驚きは後ほどツイッターでそうですね、そうらしいですよ。ちゃんと機材をステージに設置して完全に目が丸くなってますあれですね、祖犬さんの、ブースを引っ越す、そうまさかの仕事っぷりをね見ていただけるステージでやっていただいて、それをみんなでニヤニヤしながら眺めて、どんなものができるのかを楽しもうじゃないかという企画で、すごいですね。すごいな。いやもう感動しました。男気に感動しました今。本当ですよ。鼻くそとか落ちたらバレちゃいますからね。はい。仲良くいきましょう。はい。はい。そしてじゃじゃん。声優さんをお呼びしていろいろ聞いてみた。これはですね、新生14のキャラクターボイスを担当した声優さんをゲストにお招きして、収録の裏側など、あんなことやこんなこといろいろ聞いてみようというコーナーですね。これは初ですよね。初ですね。こういうなんかね珍しいですよね。割と14なんかこう硬派な PR ゲーマーっぽい PR だったんですけど、そうですね。珍しい路線。そういよいよ一般の方々に向けてもこうやってはいでもう一個あります。じゃじゃん。ひろゆき&吉田 P 対談をまたやってみた。まあ過去形になってますけどね。本当だ。やってみる。はいそうですね。また去年の12月ですね、ニコ生で行われたひろゆき吉田対談が帰ってきます。はい。この2人が何を話すのか。そうですね。まあざっくばらんにオールラウンドでこう行こうかなと。フリーダムに宣伝担当に資料をもらったんですけど、宣伝がすでにドキドキしていますって書いてますから、なるほどなるほど。はい。あれですね。だって生放送ですから。まあカットもね手出しもできないですよね。手出しできないですね。はいはい。というような感じなんですが、じゃあ一回映像なんか出てきましたよ。さらに吉田 P がいろいろと質問に答えちゃうかも。そうですね。一日中生放送やってるんですよね。これ丸2日間生放送やってるので、やっぱりそのイベントとイベントの間に僕基本ブースにへばりついてこううろうろしてようかなと思っていて、でちょっとその14プレイしようかなって来たお客さんが分かんなくなってたらちょっとこんな感じでやるんですよとか、あとなかなかやっぱりローンチしないとそのユーザーの皆さんと交流するイベントってできなくて、25周年の時には招待制で何人かの方とはね最後にありがとうございましたっていう話はしたんですけど、まあそういう意味だと大規模にね大々的にホールを借りてってわけではないんですけど、PR のイベントの中で何かしらもし来ていただけた方がいたらお話をしたりで、やっぱりそのステージとステージの合間でもう僕がカメラの前にいて、で次々こう生放送で流れる字幕にひたすら答え続けるみたいなのもちょっとやってみようかななんて。なんかあれらしいですよ。ちゃんと、現場に来ても要はニコ生の画面を見えるようにしてくれるので、ステージ見ちゃうと、ニコニコのコメントが見れないじゃないかって心配される方も心配ご無用。現場にいてもちゃんとそれも見れますので。なるほど。見れるって言ってました。なるほど。現場で多分不思議な感じになると思いますよ。生吉田に会いたいから来たと、質問したいからこうスマホとかで見て聞いてくれればいいじゃないですか。質問が流れるのは画面で見たいみたいな、そういう感じにきっとなるに違いないです。まあ2日間本当へばりついてやれることはいっぱいやろうかなと思ってますので、あとね、声優戦ステージ噛みました。はい。モッチー病ですね。そうですね。声優さんステージ、これ気になりますね。声優さん誰でしょう。どんな方が。今日はあれですね、一人だけご紹介しますので、次の画面いきましょうか。てってれー。てってれー。田中理恵さん。いらっしゃいますね。
来ていただけます。はい、一部ね14のプレイヤーの皆さんねご存知の通り、はい、コアなそうなんですよ。旧プレイヤー14で時代からはい熱心に、くださっています。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。いつも果たしてねどんな声を担当されるのかとね。はい、カメラにしてもらっていいですか。そんな先ほどからこちらに見切れておった謎の物体、今吉田さん手に持ってられますが、これ台これ本、何ですか。収録台本ですけど、はいなんかねサインがサインありますね。田中玲さんのサインもあります、ありますね。これピンクの付箋が微妙に気になりますが、でこれはい、全部じゃないんですよ。全然台本が台本があはでトゥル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 あ、これ今これ本当に台本の全然一部ではいはいはい、こんな分量じゃないんです。おお、今回すごいたくさん撮ったのでこれからねどんどん出ていくんじゃなかろうかと。そうですねはいで声優さんのねステージもね、何人の声優の方がいらっしゃるのかどうかと。はい、あとね、これ実はここにうん役名が皆さんサインと一緒に書いてあるんですって。役名なので、まだ隠そう。まだ隠そうとそういうあざといなんですね。なるほど。これあれですね、うんニコ町の折には俺にはペロリポポロリになる行く行くかもね。僕と尊敬聞いてないこと多いよねニコン賞ね。うんはいなるほど。そんなことなので、ぜひぜはいひニコニコ超会議2の方もご期待いただきたいということ。そうです、日付、4月27日28日土日です。はい幕張メッセで行われますので、URL あれですね、ニコ町の URL がこちらです。www. 超会議 .jp の方なので、はい詳しい開催情報とか、場所とかチケットとかその辺の情報はこちらでご覧いただければと思います。それから先ほども言いましたけれども、もちろんイベント、すべて、ニコニコ生放送の方で中継する予定ですので、そちらの情報とかもおいおいね、出ていくと思いますので、はいお楽しみにお待ちいただければと思います。で僕必ず1個、はいこの超会議で言っといてくれって言われてるんですけど、まあ皆さんにも来ていただきたいんですが、まあ、ブースがねはい何分その決まったブースの中でやっているので、そんな本当例えば「ファイナルファンタジー11」のね、ユーザーさんのイベント、はいバナフェスのような規模じゃないので場所が、うん本当に押すななぐらいになっちゃう可能性があるので、心持ちね気持ちに余裕を持ってこうピュッと見に来て他も見て、こうゆるりとっていう感じにしていただけるとはい、ありがたいなと。言われたから来たぞと狭いってはいなってしまうとちょっと本当に申し訳ない。可能性もありますがそうなんですよ。な温かいってしまう気持ちはい可能性もあるんですけど、その分アットホームな感じにしたいなとそうですね思ってますんで、はいよろしくお願いします。吉田さんもいます。はい側健さんもいますよと。はいモッチーもきっといます。はい。はい、でモルボルもいるんだね。入れます。はい。いるます。いますはい。はい、ぜひぜひはい。会いに来ていただければと思います。遊びに来てくださいお待ちしております。その折にはぜひね、はい、お友達でね、まだ14を知らない方そうですをぜひ連れてきていただきたいなと思います。はい。はい、実機に触れる予定ですので、はい。ぜひぜひご来場ください。はい。お待ちしております。はい、ということで、ニコニコはい超会議の宣伝も終わりましたので、はい。いよいよ以上で本日いよいよすべての工程を終了いたしました。よかった。よかった。よかった。いやー、今日は結構長かったですね。長かったですね。で、明日からいよいよベータ2でございます。そうですね。ゲームパッドモードがはいいよいよ、テストしていただける状態になっておりますはいので、で、本来ですとね、キャラデータ1回ワイプそのデリートさせていただきますっていうお話をしてたんですけども、まあ結構プレイ熱心にしていただいた方で結構高レベルの方で、ここでまた高レベル帯で割とパッドで、はいそのチェックしてみようと思ってたんだけど、また最初からかっていうあたりがちょっとさすがに厳しいのかなと、はいでデータ的には大丈夫という保証が取れたので、はいまあフェーズ3では確実に引き継ぎが来るので、データデリートがあるので、まあ、1から 2A はそのままはい。プレイしていただいた方がいいのかなと。ただ1点だけ、ゲームパッドモード本当初公開になりますで、そのゲームパッドモード旧14とも違いますし、はい。
ファイナルファンタジー11とも違います。そうですね。でただ11に関してはやっぱり10年、はい。使い込まれた方もいるので、ところどころできるだけこう11に合わせてあったりするところもあります、もちろん。ただ本当にその MMO をマウスキーボードと負けずにコントロールできるそのクロスホットバーとかって新しい概念になってるので、できればそこを重点的によしチェックしてフィードバックしようかなと思う方はぜひ、新キャラを作ってですね、そうですね。はい、How to 全部違いますので、一つ一つの操作を確認しながらプレイをしていただけるといいかなと。いきなり例えばレベル30のキャラでパッドでうん。ハウケタ行ったらえらい大変だったみたいなはいはいはい。でキーっていうフィードバックになってしまってもちょっと温度差出てしまうので、できればよしじゃあパッと見てみっかっていう前に関しては一通り序盤を、うん。はい、プレイしながら覚えていただいて、はい、フィードバックいただけると大変ありがたいなと。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい。それでは、うん今日はこんな感じですね。よかった。はい。よかったです。もう大丈夫ですか？よかったです。何か出ますか？大丈夫ですか？はい。どうしました？いや、昨日正座をしたので、そこに戻りますね。うん、はい。結構ねびっくりだったんですよね。なんで俺正座してるんだろう。しかも膝ポキってなったやつがね、すっごい恥ずかしくてですね。ね、はい全然ダメですね。僕膝の靭帯切れてたり半月板壊れてなかったりするんでポキってなるんですよね。あの生放送ですよ。すっごい音拾ってましたよね、あれ。確かにあれすっごい恥ずかしくて、まあどうでもいい話でした。曽健さんのマイクの高性能だとそうですね。まあ今回本当ちょっと神ネタのポロリ少ないって感じるかもしれないんですけど、もうほぼどんどん実機になってますので、今後も実機でバリバリとお伝えしていけたらなと思ってます。はいはい。それでは明日からいよいよベータ2ですが、はいプロデューサーレターライブの方はまた次回7回7回目はい次回が来たらまた早めにご案内しますので、そうですね。はい。ぜひぜひお楽しみにしていただければと思います、それでは今日はこれにてお別れとしたいと思います。皆さんさようなら。はい、ありがとうございました。超会議でまた。